うわ、見て。見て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 。ああ。ああ、気持ちいい。天気、邪魔なんで。おっと。はい、どうも、宮田です。今日はですね、写真関係の話ではないんですが、ちょっとテンション高いですよ。僕の動画の中で、キーボードを紹介する動画っていうのがあるんですけど、Mac から Windows に移行して、その Mac 使ってる時っていうのはずっと Apple のマジックキーボードっていうのを使ってたんですよ。10年以上使ってたんですけど、去年ね、Windows キーをメインで組んでから、Windows でも使えるキーボードっていうのを探して、買ったものっていうのが今ここにあるんだけど、Newfee さんっていうところ、NewType F1 っていうのがあって、まずこれを買って、これもね、なかなか面白いキーボードなんで気になる人いたら動画見てほしいなと思うんですが、使っておりました。まあこれね、届いた時にいろいろ問題があったりとか、まあ使ってみて、まあ使い勝手としてね足りない部分があったりとかで、次に買ったのがキークロンさんの K1 っていうもので、これ長いこと僕の動画でもここに置いてあったと思うんだけど、これねキークロンさんの K1 っていうものを長いこと使っておりました。1年以上使ってたかなっていう感じなんですけど、今日はですね、新しいキーボードを買いましたっていうお話になっております。まあ僕のチャンネルの登録者の人があんまりキーボードに興味ないかもしれないんですけど、キーボードの動画結構再生されてるんで、まあ、めっちゃ低評価ついてるんですけど、今回もちょっと紹介していきたいなと思っております。これはしまいます。はい、ということでですね、今日紹介するキーボードなんですけど、ここに出してあります。で、実はこれ今箱ここに置いてあるんだけど、使ってましたしばらく。なんかもう僕の動画たくさん見てる人だとこの流れたくさんあると思うんで、またかっていう感じだと思うんですけど、我慢できませんでした。はい、もうね、見た目がめちゃくちゃ可愛いんですよ。もう一目惚れでずっと買おうか迷って、まあ、結果から言えば早く買えばよかったなっていう感じなんですけど、迷いに迷って買って、もう届いて開封から動画撮ろうと思ったんだけどね、我慢できませんでした。で、まあ、しばらく使ってたんですけど、またねちょっと中身をみんなで見ていきたいなっていうことで、もう一度箱の中に収めて、あの開封の気持ちをまた僕は味わえたらなと思っております。はい、もう開けてる時めっちゃニヤニヤしてたんでね、僕めちゃめちゃ見た目可愛いんで、サムネとかにも出てると思うんですけど、気になる人はぜひ最後まで見ていただけると嬉しいなと思っております。はい、今現時点でこの動画を撮ってる時点でね、このキーボードを紹介してる国内、日本国内での動画っていうのはないので、まあこれから買いたいなって思ってる人の参考になれば幸いだと思っておりますので、ぜひよろしくお願いします。ということで、じゃあ早速動画の内容いきましょう。レッツゴー。はい、ということで、じゃあ早速なんですけど、これちょっと箱が2つあるんだけどね、こっち一旦置いときます。今日紹介するキーボードなんですけど、これ Newfee さんの Air75 っていうキーボードになっております。 Newfee さんってさっきね、こうさっきみんなに見せたこれ、一番最初に買った Windows に移行してから一番最初に買った Newtype F1 っていうものがあるんだけど、これのメーカーさんと一緒です。で、これ自体もね、まあちょっとした問題があったんだけど、プロダクト自体はめちゃくちゃ気に入ってて、メーカーさん気に入ってるので、まあちょくちょくチェックしてたところ、こうやってね、めちゃくちゃ可愛いキーボードが出たんで、購入してみましたっていう動画になっております。これね、こういうキーボード、ちょっとレトロ感のあるキーボードなんで、好き嫌い分かれると思うんですけど、僕はもうドンピシャで気に入って買いました。箱裏面こんな感じで、なんかイラストがね、女の子のイラストがあるんだけど、マスコットキャラなのかどうか分かりません。ちなみに今回紹介するキーボードの説明なんですけど、メカニカルキーボードって言われるもので、よくあるね、赤軸とか青軸とか茶軸とか言われるものなんだけど、これは茶軸のキーボードになります。ということで、じゃあ早速開けていきますが、中身こんな感じです。これ、うわー、めっちゃ可愛い。これめちゃくちゃデザイン良くないですか。僕も最高だなっていう感じなんだけど、あ、ちなみにキーボードは本当はあのちゃんと袋に入ってます。一回使ってる状態でまた入れたので、さすがに袋には入れてないんですけど、こんな感じで入っております。めちゃくちゃ可愛いでしょ。まあこれ可愛くないなって思った人はもうブラウザバックした方がいいです。多分見てても面白くない。僕はもうこのデザインめちゃくちゃいいなと思ってますね。ここ最近こうなんかレトロブームというかね、ちょっと僕らからすると古いなって思うようなデザインとかがリバイバルされておしゃれになってきてるんですけど、まあこれもそういった系統かなと思います。若干のスーファミ感を感じる。めちゃくちゃ可愛い。あ、そうそう。で、今回僕初めて買ったんですけど、これ US キーボードっていうものになってます。US キーボードっていうのは、あの、日本人がよく使う JIS っていうね、キーボードと違って、このキートップにひらがなのね、印字とかがないものになってます。
ます。日本人が使いやすいようにレイアウトされた JIS キーボードと違って、まあ、英語を打つのに最適化されたキーボードっていうものになるのかな、多分。まあ、僕らが馴染んでるのは JIS キーボードなんですけど、これは US キーボードっていうものになってます。以前買ったね、ニュータイプ F1 っていうものは JIS キーボードがあったので、Windows 用、Mac 用、両方兼用できるね、キーボードで JIS配列っていうのがなかなかなくて、それが JIS に対応してたんで買ったんですけど、まあ、こいつはまだ JIS配列っていうのが出てなくて、同じメーカーなんですけど、US 配列しかなかったので US 配列を買ったっていう感じです。これを購入するのに迷ってた理由っていうのがもうそれだけで、 US キーボードかっていうので購入をちょっとためらってたんですけど、まあ今んとこしばらく使ってみて使えなくはないっていう感じです。慣れるまでにもうちょっと時間かかりそうな気はしてるんだけど、使えなくはないっていう感じ。まあもうちょっと慣れたら全然普通に使えるのかなっていう感じなんですけど、こういう感じのキーボードになっております。うわ、見て、かわいい、いいね。やっぱこのキートップにひらがながないの美しいわ、最高。ちょっとデレデレし始めたので、外観をちょっとみんなに見せていこうと思うんですが、裏面こんな感じになってて、ここに鏡面仕上げのねニューフィーさんのプレートが貼ってあって、まあこういう4つ足があって、この後ろがね、動画でわかるかわかんないんだけど、こううっすら透けてるんですよ。スケルトンになってる感じになっております。重さ的には結構キーボードとしては軽めではないけど重くないっていう感じですね。普通にこう持った時に楽々持てるっていう感じです。キークロンの K1 とか結構重たいんで、なんかボディがもう金属か、これプラだと思うんですけど、まあその違いかなっていう感じです。どうすか、この見た目めっちゃ可愛くない？俺は好きだよ。ちなみにみんな何軸が好きですか？僕茶軸が好きだなと思って茶軸買ったんだけど、青軸でも良かったかもなって思い始めた。あ、ちょっと待って、中身さっさと紹介するわ。特段喋る内容決めてないので、なんか本当にこういう気に入ったものがダラダラ喋っちゃいそうなんですが、サクッとねちょっと中身聞いていこうと思います。中身に関してはこういうシート状になった取扱説明書ですね。ちゃんと日本語での記載もあるので問題なく使えると思います。ちなみにこれ裏面ポスターになってるので、まあこの女の子が好きな人は貼ってください。あとはこのニューフィーさんの多分キャラのステッカーですね。ロゴステッカーとキャラのステッカーと USB Type A から Type C のケーブルと、デフォルトでは Mac のキートップが付いているので Windows 用のキーボードにするときに使うキートップが付いてます。あとはキーボードの角度調整用にマグネットで引っ付く足が付いてるのと、このキーボード Bluetooth での接続もできるんですけど、2.4GHz の USB レシーバーでの接続もできるので、その USB レシーバーが付いてきてます。あとはこういった感じで青軸、赤軸、茶軸のスイッチが入ってるんですが、このキーボードホットスワップっていうのに対応していて、スイッチを外して付け替えるっていうことができるので、まあ多分お試し用のスイッチが入ってるっていう感じだと思います。あとはこういった感じで、なんて言うんだろうな、キートップとかスイッチのリムーバーというか取るやつですねが入ってます。付属品に関してはそんな感じですね。ちょっとこいつは本当に気に入ってるので、もうみんなにぜひ見てほしいんですが、これどうしよう、 このままだとちょっと見せづらいんだよな。ちょっとめんどくさいけど、久しぶりに俯瞰で撮ってみましょうかね、の方が見やすい気がするってことで、じゃあちょっと俯瞰のセッティングに変えますね。はい、ということでこんな感じで、俯瞰で撮影できるようになったので、この状態で見ていこうかなと思います。キーボードですね、詳しく見せていくとこういった感じで、よく使われる JIS キーボードとは全然違う配列になっています。これ US キーボードっていうもので 65% 配列になるのかな。普通にキーボードの部分があって、上にファンクションキーがあって、一番右にねデリートキーとかページアップ、ページダウン、ホーム、エンドっていうのが来てます。まあいわゆるキーボードの中では小型キーボードの類かなと思うんですが、まあこういった配列のものになっています。でさっき見せた、この足なんですけど、この後ろにねこう4ついい色ですね、ティールっぽい色の足があるんですが、ここにマグネットでこう引っつくようになっています。この水合わせてで、もう1個ここにつけてやると、キーボード自体にこう角度をつけて、使うことができるよっていうものです。このキーボード自体が結構薄めなので、パームレストとかはなしで、メカニカルキーボードってこう厚いものが多いんで、パームレストっていうこの手首のところにねこう手を乗せる台みたいなのを一緒に使う人が多いんですけど、これ薄めなのでなしでも全然使えるっていうキーボードになっています。あ、ずれちゃった、うまくはまってなかったのかな。うまくはまれば簡単に外れることはないですね。はい、一旦これちょっと邪魔なんで外しておきますが、俺使うときこれ
つけて使うかなっていう感じですね。本体の側面を見ていきますが、ここにですね、キーボードを Windows 用で使うか Mac 用で使うかっていうレイアウトの切り替えスイッチっていうのがあるのと、ここに一番左がオフで真ん中がワイヤード、有線で使う場合ですね。で、左がワイヤレスモードになっています。さっきもちょろっと話したんですけど、これ Bluetooth で接続するっていうのが3台できる。ファンクションキーと1、2、3でこのペアリングっていうのを切り替えるんですが、4番もあって、これ4番を押すと、この USB レシーバーでつながったものに接続するっていう感じになるみたいです。で、今ちょっとワイヤレスの話したんですけど、ここ、さっき見せたね、プレートの部分なんですけど、ここよく見てみると、ここね、いろんな認証マークっていうのがあります。ちょっと見せづらいな。ここにね、技的マークないんですよ、日本の。なので、まあ、言っちゃえば、これは無線で使えないっていう感じですね。日本国内で言うと。これ無線で使うと、電波法に引っかかっちゃうよっていう感じです。ゆくゆく、そのニュータイプ F1 とかも、技的通して日本のね、なんか代理店さんみたいなのが売ってたりもしてたので、まあそういった形で販売になるかもしれないんで、その辺が気になる人は待っといた方がいいかなっていう感じです。まあ僕はしょうがないんで、このワイヤードで。ディスプレイと繋いで KVM 機能を使って、Windows でも MacBook Pro でも使っていこうかなっていう感じになってます。はい。いやー、気持ちいい。茶軸気持ちいいですよ、茶軸。今日なんか鼻詰まってるから聞きづらいかもしんないな。はい。ちなみに僕はちっちゃいキーボードの方が好きで、この10キーレスタイプね。フルキーボードっていうのはこっち側に10キーがあるんだけど、10キー邪魔なんで、僕はいらない派です。必要な時にだけ出せばいいかなっていう感じなんですけど、10キーレスのモデルなんですけど、このファンクションキーっていうのはついてるものが良くて、まあファンクションキーもそうなんですけど、メディアキーですね。この再生とか曲送りとか、まあそういうのを使いたくて、まあこういうレイアウトが好きなんで、まあ理想的なキーボードとして僕は購入したっていう感じですね。うわぁ、気持ちいい。じゃあ早速ちょっと電源入れてみますが、こんな感じで、今ちょっとバッテリーで駆動してる状態ですね。で、これ僕あんまり派手に光るキーボード好きじゃないんですけど、まあ RGB モデルしかないので RGB のモデルを買ったんですが、まあファンクションキーとこの矢印キーのね、左を押してやるといろいろ発光パターンっていうのが変えれるようになっています。ちょっと見づらいんで電気消そうかな。こんな感じで発光パターンっていうのを変えることができます。RGB なんでいろんな色で光るんですけど、左で発光パターン、右で色を変えることができます。これ変わらんな。でね、これでいいなって思ったのが、ちょっと色変えていくけど、これ、今白色で光ってんですけど、これめちゃめちゃ綺麗な白になってて、前のね、ニュータイプ F1 も RGB のモデルだったんだけど、なんかこの白にした時に、そのなんていうの、ちょっと青みがかった白にしかならなかったんだけど、これは割と綺麗な白が出てるんで、まあ派手な光り方じゃなくて白色に光らせたいっていう人にもいいんじゃないかなと思います。まあ白も割と綺麗に光ってくれますよっていう感じです。個人的にはこれが好きで、なんか RGB モデルのカラフルってめっちゃビビッドなね、なんか強い色でいろんな色が光るのがあるんだけど、これなんかちょっと淡い色で割と可愛いポップな配色で光ってくれるんで、個人的には気に入ってます。まあ発光パターンとか全部説明してると長くなっちゃうんで、詳しく使い方とか見たい人はオフィシャルの動画を見てみるといいかなと思うんですけど、まあこんな感じの RGB のモデルになっています。あとなんだろうな、何伝えたらいいんだろう。あ、そうそう、試したかったんだ。これ、さっき言ったホットスワップ対応っていうので、このキーが入ってるんだけど、これをね、ちょっとつけてみて、押し心地っていうのを比べてみたいなって思ってたので、どうせなら動画内でやっちゃおう。どうやってやるんだろう。電源切って。なんかエスケープキーとかを、この青軸のスイッチめっちゃ気持ちいいから、このエスケープキーとかもずっと、青軸にしててもいいかなと思うんだけど、あ、抜けてる。で、こっち側で、こういうこと、え?なんか大丈夫今簡単に抜けちゃったけど、なんかうまくはまってなかった。キートップ外すときに一緒に外れてきちゃったって感じかな。どこつまむんだ、ここか。ちょっとこれ青軸に変えてみますね。こう抜いて入れるだけって感じ、ね、簡単じゃん。でキートップも戻して、あー気持ちいい。青軸にすればよかったかもしれん。ちょっと赤軸も試そう。こうちょっと比べたいので、ちょっと隣のやつを変えますが、うわぁ、青軸気持ちいいな、これ。赤をつけます。ちなみに僕、前のニュータイプ F1 の時に茶軸使って、で、キークローン K1 で赤軸を使ってたんですけど、赤軸がなかなか最後まで好きになれず、結局茶軸に戻したっていう感じなんですが、あー、これ赤軸ね。これ青軸。これ茶軸。あー、青だわ。
青にして、これやべえ、しくったマジか。そのうち青に変えそう。ちなみにこの茶軸もあのニュータイプ F1 でやってた茶軸と違うね、押し心地が。ちょっとスイッチがそもそも違ったんだけど、茶軸なら近い感じかなと思って。近いけどやっぱ違うね。赤もいいな。これで10分ぐらい潰せそう。これ青めっちゃいいわ。ちなみに青は僕ゲームやるとき用の左手用のキーボードで、安いやつで青使ってて、青良くねえなと思ったんで青やめたんですけど、それとも違うわ、やっぱいい青なんだろうね、こっちの方が。あ、これにしたい全部。ちょっと有線で繋いで試してみよう。剥げてない？大丈夫だ。ちょっとホットスワップしてちゃんと効いてんのかやってみよう。ワイヤードで今繋いでます。キーボードテストをやってみます。あ、ちゃんと効いてる。うん、ホットスワップしたけどちゃんと効いてますね。これ青にしたいな。これせっかくだから Windows のレイアウトにしちゃおう。これで Windows 用のレイアウトになりました。ことあるごとに押しちゃうな。あ、これ青にします、そのうち。はい、こんな感じで、まあ全部ね、スイッチっていうのを変えることができるのがホットスワップ機能っていうものになってます。いいキーボードだ。エスケープキーばっか押しちゃう。あ、そうそうそう、これここ見て、ここね、猫ちゃんいるの。猫ちゃん可愛くない？これあのコルタナを起動するキーですね。 Mac だと Siri を起動するボタンになってます。ちなみに前のね、あのニューフィーさんのニュータイプ F1 を買った時の問題っていうのが、まあ不良品が届いたっていう話なんだけど、 Bluetooth でのペアリングができないものがあって、今回ちょっとそれもビビってたんですけど、これ問題なく一応あの試しでペアリングした時にはペアリングできたので、なんか品質っていうのは改善したのかわかんないけど良くなったんじゃないかなと思います。友達によくその不良品届いたメーカーの買うねって言われたんだけど、やっぱいいプロダクト作ってるところのは欲しくなっちゃうよ。ニュータイプ F1 もちょっと見せよ。ニュータイプ F1 もね、こういう感じで、まあちっちゃめのキーボードなんだけど、これもいいんよ。めちゃめちゃいい。いいキーボードだよ。コンセプト面白い。あ、そうだ。ちょっと説明するの忘れてたことあった。これね、ニュータイプ F1 って、これ後ろちょっと面白い足がついてるんだけど、これね、Mac に乗せて使えるよっていうキーボードだったの。で、これ同じニューフィーさんのキーボードなんだけど、今回の Air75 っていうキーボードはどうなのかっていうと、ちょっと Mac 持ってこい。はい、こんな感じで Mac を持ってきましたが、これ後ろ足こんな感じなんだけど、これね、ちょっと抜きます。こう乗せれるの？ Mac に乗せてこう使えるみたいな。このなんか、ニューフィーさんのアイデンティティなのかわかんないけど、こう孫子スタイルっていうらしい。こう Mac に乗せて使うみたいな。これも Air75 でもできるので、まあこういう使い方をしたい人にもいいのかなっていう感じです。で、ニュータイプ F1 の時って、これね、ファンクションキーなかったの。ここに。なかったから、こう乗せた時に、これ今 Air75 ここちょっとはみ出てるじゃん。ちょっとサイズ大きいんだけど、ここ乗せた時に、こうぴったりはまるの。ぴったりはまって、今上から見たらね、こうなんかめっちゃいい感じになってると思うんだけど、こういう今タッチバーがあるじゃん、この MacBook Pro のここに。ここが本当は F キーなんだけど、押せないのよ、見えないから。まあそのままタッチバーを使えるっていうメリットはあるんだけど、こうやって覗き込んで使わなきゃいけなかったのを、Air75 だとこう乗っけて、そのままね、このキーボードで F キーっていうのが操作できるから、タッチバーは使えなくなるんだけど、まあその点はいいんじゃないかなって思う、僕は。あとね、一つすごく大事なことなんだけど、これ僕 MacBook Pro 使ってて JIS 配列なの。これは JIS 配列ね、エンターキーこう大きいやつ、カナ A 数ってこれ JIS 配列、すごく使いやすくていいんだけど、この前のニュータイプ F1 の場合っていうのは JIS 配列のキーボードにこの JIS の F1 しか載せれなかったの。 US 配列の F1 っていうのは載せられなかったんだけど、これ今 US 配列の Air75 なんだけど、これは載せれるんですよ。これはありがたいね、僕には。まあ、US 配列と JIS 配列を一緒に使ってるっていう人珍しいと思うんで、僕もできればね、もう US に統一したいなっていう感じになっちゃってるんだけど、まあこういった感じで JIS 配列にも載せられるので、まあその辺は心配しなくてもいいかなっていう感じです。はい。あとね、今ちょっと見せて思い出したんだけど、これ、ニュータイプ F1 についてきたこのケースっていうのがあるんだけど、これ、今回はこの箱ですね。今回も手に入れました。というか、ニュータイプ F1 はデフォルトでついてきたんだけど、この Air75 になって多分いらない人はいらないだろうから、あの、オプションでの販売になりました。こんな感じ。めっちゃ可愛いの、これも。これも可愛い。こんな感じですね。ちなみに僕は、キーボードを持ち運ぶつもりは全くないので、このケースを使う予定はないんですけど。見た目が可愛くて買ってしまいました。やっぱプロダクトのデザインっていうのは大事ですね。こんな感じ。めっちゃ可愛い。色のチョイスがね、センスめちゃくちゃあるよ。こんな感じですね。
ニュータイプ F1 の時と同じように、こうマグネットでこのケース自体にひっつくようになっています。で、このね、ケースのボタンっていうのを反対側にこう止めてやって、こう立ててやると、こんな感じで立つので、まあこんな感じでスマホを立てかけて使うことができるケースになっています。はい。これ畳んでやると、こういう感じで、めちゃくちゃ可愛いケースですね。素晴らしいね。もうなんか、このニューフィーさんも中国のメーカーなんだけど、なんか中華製品がダサいとかってもう言えないよね。こんなん。めちゃめちゃ可愛いもん。僕大好きですよ。あ、もう話すこと全然決めてないから、今更なんだけど、ここね、USB-C のポートになっています。個人的にはこのエスケープキーの色と、あー、おじくいいわーと、まあこの USB-C ポートの色とか、この足の色とか、この色好きなんで、ティールっぽい感じの色。この辺もちょっとセンスいいなと思って買いました。はい。そんな感じですかね。他なんか喋ることある？あ、おじくにしたい！あ、そうだ。キーボード好きな人はみんな気になるであろう、このタイピングの音でも聞いてもらいましょうかね。はい。じゃあですね、これ茶軸のキーボードになるんですが、ちょっとタイピングの音を聞いてもらおうかなと思います。はい。音に関してはこんな感じです。どうでしょうか？みんなはちなみに何軸が好きですかね？ぜひコメント欄で教えてほしいんですが、僕はこのキースイッチに関して言えば青軸にしたいなって思いました。まあ、こう足つけると使いやすいのはもっと。うわぁ！エスケープキー押したくなっちゃう。ちなみに今回初めて US キーボードってのを買ったんですけど、やっぱり見た目ってのはめちゃめちゃいいなって気に入ってるんだけど、やっぱね、使いづらいっす。このいわゆる JIS 配列でいうこのスペースの横にね、カナと英数があるっていうのが、これめちゃくちゃ使いやすいんですよ。こう打ってて日本語入力と英数入力っていうのをこのスペースキーの横のこの親指で切り替えれるっていうのが、まあ、US キーボードだとできないっていう。キーバインド変えて、まあ、どっかしら割り当てるとかで、まあ、やってる人もいるのかもしれないんですけど、まあ、どうしようかなって今悩んでて、まあ正直どっちが使いやすいかっつったらやっぱ JIS 配列の方が使いやすくて、でなんか今そのさっき見せた MacBook Pro が JIS 配列だったりとかで US 配列と JIS 配列っていうのをまあ混ぜて使ってるような状態になっちゃってるんですけど、これね一つこう使ってみて初めて気づいたんだけど、僕その US 配列とか JIS 配列ってキーボード繋いだら勝手に認識されるもんだと思ってたんだけど、 Mac も Windows もなんか切り替えなきゃいけなくて US 配列で使うのか JIS 配列で使うのかっていうので、 Mac に繋いだ時に US 配列で認識されるから US 配列に切り替えて、じゃあこれを外して MacBook Pro で使った時に JIS 配列なんだけど US 配列での入力になっちゃうので、また JIS 配列に切り替えなきゃいけないんですよ。それがねちょっとめんどくさいんで、どうしようかなって今ちょっと悩んでるんですけど、そんなに MacBook Pro で僕はヘビーな作業しないので、今のところまあなんとかやれてるけど、やっぱこの JIS 配列と US 配列をこう併用するっていうのはあまりおすすめしません。もう Windows だけにしようかな、これ。って感じ。まあ US 配列自体は使ってたら慣れますね。慣れる。それに見た目綺麗だし。US 配列が OK になれば、なんか見た目のいいキーボードってめちゃめちゃ選択肢増えるんですよ。このまま使っていきたいなって思ってますけど、ワンチャンこの Air75 の JIS 配列が出たら僕はそっちに乗り換えるかもしれない。このキートップだけ変えて。いやー、にしても美しいなこれ。と、今までベタ褒めした Air75 なんですが、まあ基本的にスペックというか、このもの自体はめちゃくちゃ気に入っていて、でもちょっと気になるところがあるんで、それだけ一応最後にお伝えしておきますが、これね、メディアキー含めたこの F キーなんですけど、これなんか有線、ワイヤードで使ってると効かないキーがあって、キーボードの
テストをするやつとかであるじゃないですか。もう一回やろう。今これワイヤードでつないでるんですが、 F3456 は普通に聞くんですけど、7、8、9、10、11、12とかがなんか聞かなくて、でね、これなんかよくわかんないけど、この、まあ、F キー使うときファンクションを押して、で聞かないワイヤードの時にね、この F1 を押しながら F2 押すと聞くんですよ。で F に押しながら F1 を押すと聞いて、それが7、8、9、10、11、12も一緒なの。なんか7押して8押したら聞くし、7だけだと聞かないんだけどね。8押して7押すと聞くしっていう謎の状態になってる。これまあファームウェアじゃないかなと思うんだけど。で、これ Bluetooth にすると全部普通に聞くんですよ。謎でしょ？なんで、スイッチ自体が壊れてるとかじゃないと思うんで、まあ、ファームウェアのアップデートでなんか対応してくれるんじゃないかなと思うんですけど、もし僕の Windows の設定がおかしいのであれば、なんか知ってる人いたら教えてください。Mac で使用した時も何も問題ありませんでした。はい。あとですね、もう一点気になる点なんですけど、これファンクションを押さずに押したら、この F キーをメディアキーとして機能するんですけど、このね、画面の明るさとかキーボードの明るさとかメディアの再生と曲送りとか音量とかって全部聞くんだけど、ここのね、タスクビューとか、これなんて言うんだろう、なんかウィンドウを開くやつ、これ聞かないんだよね、 Windows だと。ちなみにここも Mac だと全然余裕で聞きます、普通に。で、 Windows が対応してないのかなと思ったんだけど、こう今まで使ってたこのキークロンの K1 っていうのもここにメディアキーがあって、これ普通に聞くんだよね。うん、聞く聞く。だから Windows が対応してないっていうわけじゃないと思うんだけど、まあこの Air75 だとメディアキーあんだけど使えないっていう状態なんで、これもね、今言ったけど Mac で普通に使えるから、なんかこうソフトウェア上の問題じゃないかなと思うので、まあ治ったらいいなと思うんですけど、まあ、治らなくても僕は使ってると思います、これを。うん、こんな感じですかね。あー、また内容も決めずに適当に喋ってしまった。ダラダラと低評価が増えてしまう。あ、ね、今めっちゃ大事なこと忘れてた。このキーボードの特徴、これ。これの話するの忘れてた。こう、ちょっと最後にこれの話して終わるけど、今イルミネーションとしてこう光ってるね、ライトがあるんだけど、これ無駄に光ってるわけじゃなくて、なんかいろいろ意味があって、これ例えば今ワイヤードの状態なんだけど、こう Bluetooth にするとここ色変わるの、わかるかな？これね、こうワイヤード。こういうワイヤーです。っていう状態で、今どっちで接続してるのかっていうのを表示してくれたりとか、あとは Windows と Mac のスイッチを切り替えると、ここ見てね、色変わるでしょ。これも、今 Windows 用のレイアウトにしたよ、Mac 用のレイアウトにしたよっていうのをわかるようなものになってます。でね、これワイヤレスにして、ここのボタンを押すとこう色変わるでしょ。これバッテリーの残量を示してます。で、ここのキー、なんて言ったらわかんないけど、ここのキーを押すと、押してる間見えて、ここを押すとずっとこの電池の残量をここに表示することもできます。減ってきたら黄色になって、まあ、ローになったらこう赤になるんだっけな、っていう感じで、バッテリーの残量を示したりもできます。これ、他のキーボードにない特徴の一つだと思うので、まあ、非常にいい点だなって思います。まあ、ぶっちゃけ機能性より僕は見た目もこれいいなって思ったんで、普通に光っててくれればいいんですけど、この大きな、Air75 の大きな特徴の話をするのを忘れてたので、最後に補足しときます。はい。ちなみにこれ、ニューフィーさんの、オフィシャルのウェブサイトから購入したんですが、なんかね、すごい人気で、発送までに時間がかかるみたいな、インスタグラムで書いてあったの見た気がしたんで、こう買ってから届くまで結構時間かかるかなと思って、気長に待つかぐらいの気持ちで注文したんですけど、意外と早かったです、届くの。何日で届いたか正確な日数テロップで出しておきますが、思ったより全然早くて2週間もなかった気がするな。もうなんか、熱気冷めやらぬ状態で届いちゃって、もう速攻で開けて使って、うわ、かわいい！一人でなってました。こんな感じで、もうなんかまとまらずに終わってしまいますが、普段こう写真とかカメラとかの話をしてるんですけど、こういう気に入ったガジェット類の話もしていくチャンネルになっておりますので、動画が面白いなとか、ためになったなと思ったら高評価とチャンネル登録していただけると嬉しいなと思います。うるさい！はい。もう僕は大好きです、これ。みんな的にはどうですか？ぜひコメント欄で良かったとか悪かったとか、まあ見た目の好き嫌いとか教えてもらえると嬉しいなと思います。はい。ということで、こんな感じで今日の動画はこの辺で、また次の動画でお会いしましょう。宮田でした。バイバーイ。いやー、今日もまた適当な動画を作ってしまった。とりあえず、青軸にするよ。そのうち、これは。